皆さんおはこんばんにちはウプ主です。レイムです。マリサだぜ。今日も ASMR マインクラフトやっていくよ。あれこのシリーズそんなタイトルだっけ？もう3パートやってるんだからそう言っても過言ではないな。ついに諦めちゃった。それじゃあやっていくよ。あ、ここはスルーの方向なのね。
終わったわね。今回はちゃんと起きてたのか。この前は目的がわからなかったからね。今回は見どころがないかだけ確認してたわ。もしあればウプ主に指示出してやろうと思ったのに。霊夢に指摘されるのは尺だな。さて、ここまで見てくれてありがとうございました。こんな動画でも見てくれて感謝してもしきれないわ。次も作業動画になるがそれでも良ければ見てくれなんだぜ。それじゃあ。じゃあね。